皆さんこんばんは。ワイワイニュース山崎です。今日は2019年の8月の19日月曜日ですね。時間がまたしても大幅に遅れまして、現在日本時間の夜の10時15分ということで、1時間半以上遅れましたね。申し訳ありません。今日のメインテーマですけど、このコメント欄にアップしましたように、誰も言わない日本の真実ナンバー1ということです。これは副題としてですね、私はここに日本の野党議員も学者もマスコミも市民活動家も誰も言わない日本の真実をあえて言うことにしたということで、今日はナンバー1ですんで1から14ぐらいですね、箇条書きにしました。ということで今日のワイワイニュースライブの通算がですね2838回ということで、映像も音声も今のところ順調に配信されているということですね。ということで今日の放送を始めたいと思います。最初はいつものように前回の放送ワイワイニュースライブのメインテーマのを表紙にして、していただいてますんで、先週の金曜日ですね、メインテーマはですね、なぜ日本では歴代自民党政権による国家権力犯罪や権力犯罪が不問にされ、安倍首相の国家権力犯罪者や権力犯罪者、安倍晋三首相などのですね、国家権力犯罪者や権力犯罪者が野放しになっているのかというメインテーマですけど、これを、表紙にしてくれましたね。権力犯罪、なぜ日本は野放しになのかということですね。非常に分かりやすいですね。それで現時点での視聴者数ですけど、これはこれはちょっとあれですね。集計してなかったですね。今見ますね。YouTube の方が2568回ですね。そして、ツイキャスの方が約500ですから、両合わせて3000ぐらいですね。ということで、大体毎回3000、平均すると3000人ぐらいの方が視聴されているということですね。ということです。で、今日の画像ですけど、今日の画像をですね、昨日ですかね、映画見てきたんですけど、東京裁判という、これポスターですね。これ長いんですよ。4時間半の途中10分の休憩入りますけど、これはすごい資料ですね。小林正樹、人間の条件とか切腹の名称、小林正樹監督が膨大なですね、極東軍事裁判の記録をまとめ上げたという4時間37分における歴史的なドキュメンタリーということで、これは時間があればぜひ行って、見ていただきたい映画ですね。これのポスターですね、今日は。ということで、アップしますね。首相などのですね、などの
権力犯罪者がなぜ日本では野放しになっているのか、免罪免責されるのかと。異常な国ですね、この国は。司法が機能しないと、裁判所が機能しないと、警察検察が機能しないと、全部免責にしてるんですね。そしてこれがこれはちょっと数字を入れないといけないんですね。ツイキャスが500から YouTube が2500ですね。計3000名。3000名ですね。ということです。そして今日もなんかアリがすごいですね。外雨降ってるんでうちの中に来るんですかね、アリは。何でしたっけ。あ、そうか。今日の画像ですね。東京裁判のポスターですね。皆さんからのコメントですね。K さん、コンティニューコインですね。砂月金さん、コンティニューコインですね。が2枚。それからキララカットさんがコンティニューコインが2枚ですね。それから初耳さん、コンティニューコインが2枚。砂月金さんが初めての閲覧の方へということで、山崎氏のキャスターは一言一行コメントが集団嵐行為があってから禁止と。このキャストの目的は情報の拡散共有、ご賛同ならツイッター連携で拡散共有お願いしますということですね。から初耳さんがいつもたくさんのコンティニューコインですね。12345 6枚ですね。それとワイワイニュースライブ誰も言わない日本の真実ということでナンバー1ですね。から砂月金さん、今日のメインテーマをリツイートしてくれました。それから翔さん、コンティニューコイン配信ありがとうございます。東京の稲子さん、今日のメインテーマですね、リツイートしてくれました。アフターマッチさん、お茶、東京の稲子さん、お茶爆10、土山純一さん、配信ありがとうございます。お茶爆10とコンティニューコイン2枚ですね。それと東京の稲子さんがコンティニューコインが2枚と、こんばんは、配信ありがとうございます。そして今日の放送の前、砂月金さん、シリーズ労働相談報告と、8月19日パワハラで同僚が2年連続で自殺というひどいもんですね。から砂月金さん、トランプが戦争に反対しているという根強い神話、マスコミに載らない海外記事と。仮に本人が反対しているとしても、ネオコンが公選派ばかりの政権中枢と進行する静かなるクーデターということで、そうですね、トランプがなんか戦争を反対しているという神話がなんか広まってるみたいですね。ということですね。あれは北朝鮮との融和政策だ。彼は二正面作戦、を取らないんですね。イランに対しては強硬だ。イランと北朝鮮を同時に、戦争しかけるということはやらないんですね。北朝鮮に対しては融和政策、イランに対しては強硬政策という、
いう方針でしょうね。そして今日の推薦映画、この映画ですね、東京裁判と4時間半。これぜひ、渋谷のユーロスペースというマイナーな映画専門の映画館でやってるんですね。ほぼ満員ですよ。4時間半のものすごい長いドキュメンタリーですけど、満杯ですね。初耳さん、今日のメインテーマリツイートですね。砂月さん、今日のメインテーマリツイート。これ読みましたね。からミルキーさん、コンティニューコインとキャス君アイスですね。ということで、今日の映画、推薦映画、東京裁判。これもともとですね、小林正樹監督が広田光輝という、処刑された文人ですよね、唯一の文人。近衛文麿の代わりに処刑されたと言われてますね。近衛文麿は逮捕の前に、自殺してるんですね。服毒自殺かな、してるんですね。その身代わりだろうと言われてるんですけど、非常に優秀な人だったんですね。この広田光輝を主人公にしたいわゆる東京裁判という、劇映画を作るために脚本なんか書いてたんですね。ただ配役の問題とキャスティングの問題とそれから制作費の問題で結局実現しなかったということだったんですけど、その後この東京裁判のドキュメンタリーの編集監督の依頼が来て、彼はそれを引き受けたということなんで、ですからその劇映画のために書いたシナリオ台本が非常に優れてるんですね。その優れた台本のおかげでこの4時間半の長いドキュメンタリーが一つの物語となって、いわゆる、バラバラじゃないんですよね。一つの筋がずっと一本の筋が貫いているということなんですね。ちょっと最初の部分だけアップしますかね。これは映画 .com の説明の文章ですね。人間の条件切腹の名将小林正樹監督が戦後日本の進路を決定づけたとも言える極東軍事裁判、通称東京裁判の記録を膨大な映像群からまとめ上げた4時間37分に及ぶ歴史的ドキュメンタリーということですね。砂月さん、日韓対立でワシントンポスト、これ非常にいい記事ですね。リテラの記事ですね。私も今日取り上げますけど、ということですね。で、今日の注目情報ですけど、これはハンギョレ新聞、輸出規制で安倍は自ら身を滅ぼすと、日本の電子産業の部品調達の妨げにということで、ブーメランが自分のところに来るというのがもう来てるんですね。特に、韓国からの訪日客が激減していると。それから日本製品の不買運動が広がっているということで、韓国民のですね、団結力っていうのはすごいんですよね。パク・クネとかイ・ミョンバクとかああいう国家権力犯罪者を逮捕投獄までしたという闘争団結力、
これは侮れないということで、ですからすでに、その影響が出てきているということで、この記事はそれ以上にですね、結局韓国から半導体とか半導体装置とかさまざまな日本の企業がですね、コンピューターとかいわゆる半導体製品、最終製品を組み立てるために大量の部品をですね、韓国から輸入してるわけですよね。で、韓国に対してその3つのいわゆる日本が圧倒的優位の供給を独占している3つの、部品、なんていうんですか、材料をほぼ全面禁止にしたということが回り回って、結局韓国からのいわゆる半導体とかあるいは半導体装置等々の韓国から日本に、向けた輸出量が激減するということは、日本の企業にとって、必要な半導体が手に入らないということで、日本企業も大打撃を受けるんじゃないかと。こういう、当然誰でも考えればすぐ分かるようなことなんですけど、これをまとめた記事なんですね。今日の注目情報ですね。これハンギョレ新聞。結局トランプが対中国に対して貿易戦争を仕掛けて、それがブーメランで、特にアメリカのトランプの支持基盤である農業生産者の農業生産、農産物に対して大打撃を与えつつあるというのと全く似てますよね。分断されれば互いに大打撃と、日中韓経済は不可分と。そうなんですよ。だから戦前みたいに市場が分割されて、市場が相対的に独立しているんじゃなくて、今はもうグローバリズムですから、全てのマーケット、全ての産業分野が相互依存の関係なんですよね。だからそれを分断して、やれば一時的には効果があるかもしれないけど、中長期的にはブーメランの効果で、自分の手元にですね、打撃として、返ってくるというのがすでに、安倍とトランプのバカみたいな、基本構造が分かんないで、ただ仕掛けてるということの結果がもう出てきてるということなんですね。ということです。それで今日の推奨本ですね。ジム・ロジャースさんの本、日本への警告ということで、第1章終わって今日から第2章なんですね。第2章は日本人が今克服すべき課題ということで、その最初、女性は天の半分を支えるということで、3ページか。これ読みますね、今日の。ちょっと眼鏡を取らないと読めないんですね。女性は天の半分を支えると。前の章に記した通り、日本が抱える最大の問題は人口減少だと。過去50年間に日本人は勤勉に働き繁栄を築き、世界第2位の経済大国の地位に上り詰めたが、それは人口が増えていた時代の話だと。このままでは今後同じような成功を享受できるとはとても考えられないと。しかしプラン B もあると。国境を開き支出を削減する、そういった抜本的解決策を本章では提言したいと。
日本政府は少子化対策として効果がありそうなことは何でもやるべきだと。日本に最も必要なのは赤ちゃんなのだから、子育てにインセンティブを与え仕事と両立できる環境を整えるなど、とにかく何でもだと。ところがこれは先進国に共通する現象だが、積極的に子供を持ちたくないという日本人女性は多いと。このこと自体は私はある意味で素晴らしいことと考えていると。仕事をしている実に多くの女性は有能で幸福だと。出産を諦めてまでも仕事に取り組みたい日本人女性がいることについて、私は日本経済を活性化させる原動力になり得ると考えていると。女性は天の半分を支えるという毛沢東の言葉の通り、女性が男性と同じようにビジネスや政治において活躍するのは望ましいことだと。女性が大きな役割を果たすように変化することも日本にとってプラン B となるかもしれないと。ところが日本では従来から女性管理職の割合が世界の先進国に比べて低いといった問題があると。これは世界的に起こっている問題だが、日本では特に女性が私は女の子だからといってキャリアを諦める傾向があるようだと。アメリカやシンガポールでは女性も産後3ヶ月程度で復職するのが一般的であると。このことを知ると、1年以上にわたる長期間の育休が認められる日本の方が子育て環境に恵まれていると思われるかもしれない。しかしそれは違うと私は考えると。日本には保育園やシッターサービスが不足しており、家庭内だけでは育児をしなくては家庭内でだけで育児をしなくてはならないからこそ、育休期間を長く取らざるを得ないと解釈できるからだと。この状況を放置していれば、日本の女性は育児とキャリアの二者択一を迫られ続けることになる。これは労働力が不足の日本にとっては有識識問題だと。日本政府は働く女性をサポートするサービスを予算の第一優先順位に上げて早急に問題解決に取り組むべきだろう。取り組むべきだろうと。また環境面でなく育児を応援する空気を作ることも重要だと。シンガポールではベイビーカーを押す人に対して周りの人々が優しく手助けしようとする様子が見られるが、日本では違うといった話を聞くと、電車やデパートなどベビーカーがまるで邪魔者のような視線を受けているとすれば、日本の女性はなかなか子供を産もうという気になるまいと。日本の人々が子供は宝と考えるようになるだけでも少子化対策に一定の効果が出るのではないだろうかと。もちろん日本の出生率を高めるためには日本人男性も意識を変えなくてはならないと。日本ではまだまだ育児は母親の仕事という風潮があるというが、欧米や中華系の文化では父親が子育てするのは当然のことだと。私も娘たちの子供の学校への送り迎えを自ら行ってきたと。もっとも日本では男性の育児参加を促す制度はすでに導入されていると聞く。父親も希望すれば1年を超える育児の取得が一級かの取得が認めないというから私も驚いた。ところが日本男性の一級の取得率を見てみると非常に低く、2017年度には初めて 5% を超えたとのことだが、それでも全体の20分の1に過ぎない。ここから分かることは、日本では優れた制度を用意するだけでは人々の行動を変えることは難しいということだと。おそらく日本人の周囲に配慮する国民性も影響しているのだろう。しかしこのままではいつまでたっても日本人女性が育児の負担を一人で追い続けることになりかねないと。仕事と家庭や育児をすべて完璧にできる女性なんてほとんどいないのだから、夫婦が協力し合わなくては決してそれぞれ満足できる家庭生活を営むことはできない。男性が育児や家事に関わらなければ、女性が思い描くライフスタイルを諦めざるを得なくなってしまうだろうと。これは女性を出産から遠ざける要因になってしまうと。これは最ものことですよね。そして明日火曜日、次、日本人女性は社会の不合理にもっとノーということですね。ということです。今日読んだところ、
のタイトルぐらいはアップしますかね。これがそうですね。そして、今日のメインテーマですね。誰も言わない日本の真実ナンバー1と。私はここに日本の野党議員も学者もマスコミも市民活動家も誰も言わない日本の真実をあえて言うことにしたということなんね。要するに何が真実か何が嘘かというのがもうごったまぜになってですね、なかなか真実がわからない混沌とした世の中になっているということなんで、ここでやはりこの間ずっと、私が取り上げてきた日本の真実、日本だけでなくてもですね、隠されてきた真実、等々をちょっとまとめてみようということなんですね。その第1弾が今日のメインテーマということなんですね。で1からずっと今日は14まであるんですね。で1、戦前の昭和天皇裕仁は320万人の日本国民と5000万人のアジア太平洋諸国民を殺したアジア太平洋侵略戦争を主導した史上最悪最大の戦争犯罪人であると。これはっきり言うと。誰も言わないですからね。言うことが必要なんですね。で彼をあたかもですね、昭和天皇裕仁っていうのはもともと平和志向だったんだが、取り巻きの軍人たち、が侵略戦争に、持ってったんだと。で、本来の平和志向を断念して彼は取り巻き連中の悪い、戦争志向の軍人たち、あるいは官僚たちに譲歩せざるを得なかったんだというような一見もっともらしい嘘をですね神話としてずっと定着してるんですね。でこれはなぜかってでまさにこの昨日見たいわゆる東京裁判の中でもキーナンというアメリカの裁判の首席検察官が執拗にですね、いわゆる天皇の戦争責任を回避するような誘導発言を繰り返したんですね。そして裁判長のオーストラリアのウェブという、11人いるこの東京裁判の判事の中でも彼は天皇の裕仁天皇の戦争責任は追及すべきだという立場なんですけど、圧倒的にですね、GHQ マッカーサー以下がもう最初から天皇裕仁の戦争責任は不問にすると、東京裁判では取り扱わないという決定に、彼も従わざるを得ないということだったんですね。ですからもう最初からアメリカがおそらくミッドウェーの海戦1942年の6月ミッドウェー海戦で、日本の連合艦隊の主要空母4艘が撃沈されちゃったんですね。それでも大本営発表は敵敵巡洋艦1艘空母1艘撃破とかなくて全くの嘘をついて、カタカタとで提灯行列までさせたというんですけど、いわゆる日本の誇る海軍の主力部隊の空母が4艘も一挙に失っちゃった
そして300機の戦闘機を失い、3000人の将兵が命を落としたということで、もう決定的な敗北だったんですよね。ですが、その段階でもう日本はもう無理だということで、やめてればですね、その後の悲惨な原爆の投下とか、あるいはガダルカナルとかですね、あるいはインパール作戦とかですね、いわゆる南方に、送り込まれただけで食料の補給も弾薬の補給も一切ないということで、ほとんどが餓死するという悲惨な状況、あるいは敗戦によって、700万人の軍人と民間人が取り残されて、取り残された悲劇等々が全部なかったはずなんですよね。ということで、この昭和天皇裕仁の戦争犯罪がもう完全にアメリカの支配階級がもう戦後の今言いましたようにミッドウェー海戦によって大打撃を与えたということで、この戦争は勝つという確信を持ったルーズベルト以下のですね、アメリカの支配階級がその段階で、それじゃあ戦後の日本をどのように植民地支配していくのかというプロジェクトチームを立ち上げて、そして東京裁判で、戦犯容疑者として、誰を逮捕し誰を起訴するかっていうのをその段階でもう決めてたんですね。でその段階で、昭和天皇裕仁および全ての軍令を発したいわゆる参謀等々ですね、の責任は問わないと。もしも参謀等々の天皇の側近軍事官僚なんかを起訴して東京裁判で追及したら天皇の戦争責任までいかざるを得ないんですよね。ですから一切、直接軍の命令を発した高級参謀等々は誰も永久戦犯にはなってないですね。意図的に免罪免責されていると。でその最高責任者が昭和天皇裕仁ということで、ですから1942年の後半以降裕仁は殺さないと、裕仁は戦犯にしないと。で戦後イメージチェンジさせて、名前を変えた象徴天皇制のトップに、置くということがもうすでにその段階で決められてたということだと思うんですね。だから2番目、戦後の昭和天皇裕仁は共産党政権樹立を恐れて自らの命と天皇制を守るために米軍の日本無制限駐留を自ら願い出て国家主権を外国に売った売国奴であるということなんですね。だから昭和天皇というのは戦前のいわゆるアジア太平洋侵略戦争を主導したという最悪最大最高の戦争犯罪人なんですけど、戦後もですね、イメージチェンジしただけで、本人は一切反省も何もしてないわけですよね。それで、結局中華人民共和国という共産党政権ができて、1947年ですか、隣にですね、でソ連があって中国があって、そして朝鮮戦争が始まって、で国内では社会党共産党のいわゆる労働者の戦いが街頭デモ等々が激しくなったということで、彼はもしも共産主義政権が日本でできたら自分は戦争犯罪人として処刑されるのは確実であり、天皇制は廃棄されるのが確実だという恐れを非常に
持ってたんですね。だからマッカーサーに11回も会いに行ってるわけですよね。普通だったらありえないですよね。最初の1回ぐらいで終わりでしょ。それを11回も会ってると。でしかもマッカーサーに対していわゆる自分の身と、それから共産主義政権、共産党政権ができたら天皇制がなくなっちゃうからということで、自分の身を守ってくれということで、ぜひ、米軍が無条件にどれだけ長く日本のどこにでも、駐留しても構わないから自分と天皇制を守ってくれというふうに直訴したんですけど、マッカーサー自体はそれに、直接答えなかったんですね。で彼の、構想としてはGHQ 連合国の駐留が終わった段階だと国連の信託統治に日本をして国連自体が間接的に統治するという構想を持っていたんですね。で天皇はそれに対してそんな国連といったら、ソ連も入るし中国も入るということで、自分の身と天皇制の身の存続が非常に危険になるということで、マッカーサーの頭ごなしにダレス国務省の顧問ですね、後に国務長官になったダレスの兄弟ですけど、兄の方ですね、国務長官、彼と連絡して、命乞いをしたわけですよね。そして、米軍が日本駐留をぜひしてほしいと、どこにでも駐留していいと、どれだけの数の米軍も受け入れると、どれだけ長くいても構わないというような完全に日本の主権をアメリカに売り渡した売国奴ということで、それが1954年のサンフランシスコ講和条約の基礎になってるわけですよね。表向きは独立してるけど実際は米軍が駐留して、軍事占領するということが実現したら、まさにこの昭和天皇のこの売国奴そのものがきっかけになったということで、このことはアメリカの公文書館に資料として残ったんですね。これが2つ目ですね。だから戦前の昭和天皇裕仁と戦後の昭和天皇裕仁とこの正体、戦後の昭和天皇裕仁っていうのはイメージチェンジして、それまでの軍国主義そのものの白馬にまたがった軍服姿の大元帥天皇ではなくて、家庭思いの妻思いの学者天皇、人間天皇、平和天皇と全く真逆なイメージチェンジを1年かけてしたわけですよね。で、日本国民はそのことにすっかり騙されて、各地行幸した際にはもう日の丸を掲げてですね、天皇陛下万歳万歳したわけですね。あれも全部米軍が全部主導して、沖縄以外は全国を2年間にわたって行幸したという非常に優れたプロモーションをしたんですよね。これが戦後で、3つ目、象徴天皇制。戦後の象徴天皇制は米国支配階級が日本を植民地支配するために戦前の軍事独裁天皇制の名前を変えたと。からソフト路線にしたと。そして 100% イメージチェンジした同じ昭和天皇裕仁をそのままトップに据えて利用したんだということなんですね。完全に利用して、今でも利用してると。だから天皇の名前が出てくるともう日本人は思考を停止しちゃうんですよね、なぜか。だから日本国憲法の中にも重要な項目に関しては天皇が主語になるんですね。
天皇は内閣総理大臣の承認と助言によって、でも死後は天皇なんです。天皇が最高裁長官を指名すると。天皇が国会を召集すると。天皇が衆議院を解散するという非常に重要な項目に関しては天皇を前面に出すということで、それは天皇の名前を出すと日本人は思考停止するということをちゃんと彼らは知ってるからですよね。非常に巧妙なんですよね。これが3つ目。象徴天皇制っていうのは戦前の軍事独裁天皇制侵略戦争を合法化した名前を変えてソフト路線にして同じ天皇裕仁をイメージチェンジさせて、トップに据えたと。これはもう天皇制あるいは天皇というものをですね出せば前面に出せば日本人は思考停止するということをちゃんと彼らは理解してたからですよね。から4つ目、戦後の日本国憲法は戦前の大日本帝国憲法を破棄してゼロから制定したものではないと。これは大日本帝国憲法の改正条項に従って改正したものなんですね。ですから従ってその基本構造っていうのは第1条に天皇条項を設けるということに見られるように基本国家と同じなんですよね。で、同じ、ナチスによる国家が破壊されたドイツではドイツ連邦基本法という、ものができたんですけど、この第1条っていうのが人間の尊厳なんですよね。人間の尊厳は最高の価値であって、それを守ることは国家権力の義務であるというふうに第1条で書いたんですね。で日本は本来だったら大日本帝国憲法を破棄して全くゼロベースで、ドイツみたいに日本国憲法を制定しなくちゃいけないところを大日本帝国憲法をそのまま改正したというものですから基本骨格が同じなんですね。それで彼らが非常に巧妙なのは名前を変えた天皇制を第一条に持ってきたということですね。これが4番目。5番目、戦後の議員内閣制ですね。は日本国憲法第67条の第1項の内閣総理大臣は国会議員の中から国会での議決で指名すると。こういうふうにですから議員内閣制という言葉は日本国憲法にはないんですけど、この何気ない憲法第67条の1項の内閣総理大臣は国会議員の中から衆議院の議決で指名するという、ただこのことによってもう重大な意味を持たせてるんですね。ということは衆議院の過半数を獲得した政党の代表者が内閣総理大臣に指名されるということなんですね。ということは国会とから内閣この2つの国権を一人の人間内閣総理大臣が支配し管理するということになるんで、まさに独裁なんですよね。独裁性を保障しているのがこの日本国憲法第6条の67条の1項だということなんですね。これ誰も指摘しないんですけどね。でしかもさらに日本国憲法第6条の第2項で内閣総理大臣は天皇の名において最高裁長官と最高裁判事の任命権を持つというふうに書かれてるんですね。憲法と条文上は
最高裁長官を任命するってなってますが、実際は判事含めて15名全員を内閣総理大臣が決めてるんですよね。ということは、衆議院の過半数の議席を獲得した政党の代表者が内閣総理大臣となり、そして天皇の名において、最高裁長官を任命することができるということは、3つの国権、国会と内閣とから最高裁、これを一人の人間、内閣総理大臣が支配し管理するという絶対独裁制になっちゃったんですね。本来だったら内閣の最高責任者である総理大臣あるいは大統領は国民が直接選挙で選ぶという大統領制にすべきなんですけど、議院内閣制というのは違うんですよね。ひどいもんですよこれ。このことを誰も指摘しないんですね。ということなんですね。ですから日本は世界に類のない一人の人間、内閣総理大臣が3つの国権を一人で独占支配する絶対独裁制になっちゃっていると。見かけはですね、表向きは三権が独立してますというふうに言ってますけど、それは大嘘なんですね。で7番目、したがって日本国憲法にはどこにも三権分立の規定はないんですよ。三権分立の規定なんかどこにもないですよ、日本国憲法の中には。我々は学校で三権分立が定着していると、だから民主主義だというふうに教わりましたけど、それはまさに大嘘なんですよね。今でも学校でそういうふうに教えてんじゃないですか、社会科の先生は。どこに日本国憲法のどこに三権分立の保障なんか書いてあるのって聞きたいですよね、本当社会科の先生に。嘘だろうと。だから従って日本国憲法にはどこにも三権分立の規定はなく、日本は内閣総理大臣が三国権を独占支配する世界に類のない絶対独裁体制国家なんだと。これが真実なんですよ。誰も言わないけど。から次8番目、歴代自民党内閣が衆議院の解散は首相の専権事項であると主張するのは、日本国憲法第41条、国会は国権の最高機関であるに違反した大嘘だと。最高位にある国会の下位に位置する内閣の長の首相が国権の最高機関の国会を勝手に解散して総選挙を実施する権限などあるはずがないんだと。これは私がいつも言ってることなんですけど、誰も言わないですよね。何なんだろうね。これが8位ですね。9番目、日本国憲法第7条、天皇の国事行為の第2項、国会を召集する第3項、衆議院を解散するは天皇の国事行為の文言ではなく、日本国憲法第4条第1項で禁止している天皇の国政行為そのものの文言であると。これも誰も言わないんですよね。天皇の名において内閣総理大臣の、承認において天皇が国会を召集する、天皇が衆議院を解散するというのは天皇の国事行為じゃないでしょと、国政行為そのものでしょということなんですね。で11番目、これは日本国憲法を規範し1947年5月3日に施行した GHQ マッカーサー総司令官が将来米国の傀儡政党が常に総選挙に勝利して政権を独占支配できるように首相に衆議院の解散権を与えるために巧妙にですね、文言のすり替えをしたんだということなんですね。非常に巧妙ですよね。ですから日本の憲法学者、何百人いるか知らないですけど、彼らは日本国憲法の文言の解釈を研究することによって生計を立ててる専門家ですよね。彼らが一言も
このことに対して憲法第7条の2項3項は天皇の国事行為じゃなくて国政行為の文言であり、これは問題だということで、問題にすること一切ないですよね。彼ら何なんですかね。沈黙してる、あるいは気がつかないことないでしょう。不思議なもんですよね。それからそれがですから11ですね。で12、この日本国憲法第7条第3項の文言のすり替えのおかげで、米国の傀儡政と自民党は野党が分裂したり資金がない時を選んで大義名分をでっち上げて衆議院を解散して総選挙を行い、戦後60年以上にわたり常に総選挙に勝利し、日本の政治を独占して支配できたんだと。このおかげなんですよね。で13番、日本国憲法第41条、これ後半の部分ですね。国会は国の唯一の立法機関であるの規定に従えば、内閣は法案の規範権も国会の提出権も持ってないと。したがって自民党内閣が規範し閣議決定して国会に提出して成立させた全ての法律は憲法違反であり無効なんだと。そういうことなんですよ。41条の後半ですよね。国会は国の唯一の立法機関であると。でも実際は内閣がほとんどの法案を内閣が規範して閣議で決定して国会に提出すると。で国会の委員会ではおざなりの審議をして時間を費やしてで、何十時間の審議をしたからということで、強行採決して委員会で成立させて、翌日衆議院の本会議で、多数で成立させて参議院に送り込んで、また参議院でも委員会で全く同じようなおざなりの審査で時間を稼いで、そして最後は強行成立させて、参議院の本会議で成立させて、全ての法律をこのようにしてきたんですね。で、議員立法で成立した法律もあるんですけど、でも前にも言いましたように、日本の国会法の規定で議員立法が国会に提出できる条件として、通常の場合は衆議院の20名以上、参議院で10名以上、そして予算に関係する法律に関しては衆議院で50、参議院で20以上というとんでもない条件をつけて、ですから事実上野党の議員が議員立法なんかできないようにしてるんですね。ですから議員立法で成立した法律というのは全部自民党関連の法律ということは、内閣が提出した法律と、それから議員立法、自民党議員が提出した法案というのしかありえないですよね、日本の場合。ということは 100% 政権党の自民党が規範し、そして成立させたものだということで、これはもう憲法第41条の後半の規定に真っ向から違反するんだということなんですね。で中にはですね、確かに、国会が唯一の立法機関であるけど、でも法案の規案とか規案権っていうのは内閣にもあるというふうに解釈する人いるんですけど、でも日本国憲法第73条っていうのが内閣の職務を規定してるんですね。内閣の職務、ここで書かれてるのは7つの職務があるんですけど、その中にですね、法案の規案とか国会の提出は職務の中に規定されてないのね。予算を出すと、予算を国会に提出するっていうのは確かに書かれてるんですよ。
憲法第73条ですよね。これ読みますよね。憲法第73条。内閣の職務。内閣は他の一般行政事務のほか左の事務を行うということで、法律を誠実に執行し国務を総理すると。から2、外交関係を処理すると。3、条約を締結すると。ただし事前に時期によって事後に国会の承認を得ることを必要とすると。4、法律の定める基準に従い管理に関する事務を処理すると。5、予算ですね、作成し国会に提出すると。6、この憲法及び法律の規定を実施するために政令を制定すると。ただし政令には特にその法律の委任がある場合を除いては罰則を設けることはできないと。7、大赦、特赦、減刑、刑の執行免除及び復権を決定すると。この7つなんですね。この中にないんですよ、法律の規範とか国会の提出っていうのは。ということは内閣にもともと法律の規範権も国会提出権もないということなんですね。憲法第73条というのが全部で14ですね。今日のナンバー1の内容ですね。ということです。のこのこさんコンティニューコインですね。それとお茶爆10ですね。砂月さん、本来なら経団連が苦情を言ってくる頃、外資の代理人ばかりと分断されれば互いに大案。そうですね。だから経済が落ち込むと、安倍のいわゆる、韓国への輸出規制によって、経済界が打撃を受けているということで、当然、経済界から反対意見が出てくるということなんですけど、一切出てこないですよね、なぜか。ということで今日のメインテーマアップしますね。誰も言わない日本の真実という。で1、戦前の昭和天皇裕仁は320万人の日本国民と5000万人のアジア太平洋諸国民を殺したアジア太平洋侵略戦争を主導した史上最悪最大の戦争犯罪人であると。これが真実なんですよ。井上清志さん、兄弟教授ぐらいしか言わないですね。から2、戦後の昭和天皇裕仁は共産党政権樹立を恐れて自らの命と天皇制を守るために米軍の日本駐留無条件駐留を自ら願い出て国家主権を外国に売った売国であると。売国と。ということですね。から3、戦後の象徴天皇制は米国支配階級が日本を植民地支配するために戦前の軍事独裁天皇制の名前を変えてソフト路線にしてイメージチェンジした同じ昭和天皇裕仁をそのままトップに据えて利用したものだと。だから日本人が天皇制とか天皇の言葉を出すと思考停止するっていうのは分かってたわけですよね。だからカルト教だということでしょ、天皇制っていうのは。から4番目、戦後の日本国
憲法は戦前の大日本帝国憲法を破棄してゼロから制定したものではなくて改定したものということで、その基本路線は基本構造は第一条に天皇条項を置いたように同じなんですよね。一見民主的近代的な装いを持っているけど、基本的な骨格は大日本帝国憲法と同じということなんですね。から5番目、戦後の議員内閣制は日本国憲法第6条第1項、内閣総理大臣は国会議員の中から国会衆議院の議決で指名するに、規定されていると。これだけ見ると何のことはない議員内閣制という言葉も出てこないんですね。すなわち衆議院の過半数の議席を獲得した政党の代表者が自動的に内閣総理大臣になることであり、一人の人間が内閣総理大臣が国会と内閣の二国権を支配管理する独裁制なんですね。議員内閣制っていうことは独裁制っていうことなんですよ。そのことを誰も指摘しないと。あたかも民主的な制度であるというような全く誤った解釈を与えてるんですよね。で6番目、さらに日本国憲法第6条2項の規定で内閣総理大臣が天皇の名において最高裁長官の任命権を持つことで一人の人間が3つの国権を支配管理するという絶対独裁制になっちゃってると。だから安倍晋三がこれほどまでにやりたい放題だということは彼の個人的なキャラクターありますよね。サイコパス、社会的人格破壊者という個人的なキャラクターだけでなくて、この議員内閣制プラス天皇の名において内閣総理大臣が最高裁長官と判事の任命権を持っているということがあるから、世界に稀に見る絶対、独裁制、であるということなんですね。で7番目、したがって日本国憲法にはどこにも三権分立の規定はないと。日本は内閣総理大臣が三国権を独占支配する世界の類のない絶対独裁体制国家なんだということなんですよ。これが7。8、歴代自民党内閣が衆議院の解散権は首相の専権事項であると主張するのは日本国憲法第41条国会は国権の最高機関であるに、違反した大嘘であるということですね。憲法第41条っていうのは誰も言わないんですよね。何なんだろうね。だから最高位にある国会の下位に位置する内閣の長である首相が国権の最高機関である国会を勝手に解散して、衆議院選挙を実施することなど権限があるはずがないということなんですけど、誰もそのことを言わないで、天下の、いわゆる法刀を抜いたとか抜くとか抜かないとかバカなこと言ってるんですよね。から9、日本国憲法第7条天皇の国事行為の第2項国会を召集する第3項衆議院を解散するは天皇の国事行為の文言ではなくて日本国憲法4条第1項が禁止している天皇の国政行為そのものの文言であるということですね。これ誰も言わないんですよね。
憲法学者が言うべきなんですけど、誰も言わないっていうのは一体何なんだと。10、本来の天皇の国事行為の文言であれば、日本国憲法第7条の2項と3項はそれぞれ国会の召集を公示する、衆議院の解散を公示するとなると。だから憲法第7条の天皇の国事行為は10個あるんですね。で、その10個の中で2と3だけが国際行為の文言にすり替えられてて、他は全部国事行為なんですよ。非常に巧妙に、差し替えられてるんですね。11、これは日本国憲法を規範し、1947年 5月3日に施行したマッカーサー GHQ 総司令官が、将来日本の米国の傀儡政党が常に総選挙に勝利して政権を独占できるように、首相に衆議院の解散権を与えるために文言のすり替えをしたんだということなんですね。で、そのことを誰も指摘しないと。03、コンティニューコインですね。で、12、この日本国憲法は、この日本国憲法第7条第3項の文言のすり替えのおかげで、要するに、天皇の名において衆議院を解散するという文言のおかげで、米国の傀儡政党自民党は野党が分裂したとか、あるいは野党に資金がないという時を、選んで大義名分をでっち上げて衆議院を解散すると。ここで切りますね。何でもいいんですよ、大義名分なんていうのは。でっち上がれば。で、総選挙を強行して、戦後60年以上にわたり常に総選挙に勝利すると。勝つのは当たり前ですよね。日本の政治を独占支配してきた。だって野党が金がないとか分裂してるとか、あるいは野党を分裂させると、分裂工作を仕掛けると、こういうタイミングを狙って、大義名分をでっち上げて衆議院解散すれば勝つのは当たり前じゃないですか。砂月さん、司法立法行政マスコミ電通 NHK、宮内庁からツイッター、フェイスブック、ツイッター、お友達人事で完全全権掌握政権という、そうなんですね。だから世界に稀に見る絶対独裁体制国家だという、だから中国とか北朝鮮とか等々を、バカにできないんですよね。日本自体がそうなっちゃったんですよね。上辺は一見民主的、近代的ですけど、実際は中華人民共和国とか北朝鮮とか、あるいはプーチンのロシアとか、独裁体制とほぼ同じでしょうね。それ以上かもしれないですね。で、13か。日本国憲法第41条、国会は国の唯一の立法機関であるの規定に従えば、内閣は法案の規範権も国会の提出権も持ってないと。したがって、自民党内閣が規範し、閣議決定して国会に提出し、成立させたすべての法律は憲法違反であり無効であると。そうなんですよ。この60年以上にわたって自民党内閣あるいは非自民党政権2度あるのなんですけどが提出して、彼らが規範して国会に提出して成立させた法律は一切無効であると、憲法違反であると。やり直すべきなんですね、ゼロから。14、日本国憲法第73条、内閣の職務の7つの職務の中に
法案の起案と国会の提出は規定されていないと。すなわち内閣は法案の起案権も国会の提出権も持ってないということなんです。スターリン時代のロシア、まさにそうですね。で14、最高裁判所は憲法の番人ではなく米国支配階級と米国傀儡政党自民党の番犬であるというだからいくら憲法違反で最高裁に訴えても全部却下されるということですよね。というのが今日のメインテーマでした。時間がもう1時間過ぎてるんですね。71分04秒。視聴される方が54名様、全体で144名様、コメントが37件ですね。ということです。今日のメインテーマですね。これナンバーに、続きますんで。今日のトピックスですね。韓国が切り札で反撃と安倍首相の嘘が招いた東京五輪潰しということで、アンダーコントロールですね。彼が大嘘をついたということで、これを盾にとって、おそらく韓国は最終的には東京五輪をボイコットするでしょうね。何これ冒頭に流れる曲名は何ですか。これはですね、私が作詞し、そして、高橋さんというプロの作曲家、横浜の作曲家が作曲してくれた曲なんですね。曲名は大人は遅いかもしれないが子どもたちに伝えなければならないことがあるという非常に長い、曲名なんですね。バージョン6。これちょっと今あれですね。アップします。これは曲名です。大人は手遅れかもしれないが子どもたちに伝えなければならないことがあると。それね、一度全編聞きたいですということで、これの URL を今アップしますわ。 YouTube で聞けますんで。長いんですよこれ。全部で13分ですけど。ちょっと待ってください。今 URL。
ですね。これが URL です。はい。ということで何でしたっけ。今日のトピックスですね。トピックスの、日刊現代の記事はアップしましたっけ。まだやってないですね。韓国が切り札で反撃ということで。だから全部があれですよ。安倍晋三がこの間6年間以上にわたって犯してきた権力犯罪がブーメランとなって彼のところに戻ってきているということですね。ジョシュア・マーティンさん、キャス君アイスですね。砂時金さんもあれですね。はい。アップしてくれましたね。YouTube URL。そして、次、香港のデモすごいですね。170万人ですって。これだけの人数がもう11週になるんですよね。3ヶ月近くなるということで、素晴らしいですね。それから安倍政権が天皇制代替わりにかこつけ、佐川元国税庁長官を恩赦にと、森友問題に協力した財務省幹部も駐英公使に栄転ということで、いつものあれですね。もう権力犯罪の巣窟ですね、安倍内閣は。これリテラですね。それから同じリテラ N 国立花隆のマツコ攻撃を放置するメディアの危険と、 N 国をもうプッシュするアベマテレビ、百田直樹ら安倍応援団とも接近ということで、もう N 国の立花隆っていうのは完全に、安倍と同じですよ。日本会議ですよ。金も日本会議から言ってるんでしょう。香港でも170万って想像もつかないという、本当すごいですよね。これは URL を別にします。から今日の重要情報、日韓対立でワシントン・ポストが日本の歴史修正主義が原因と指摘と、日本が罪への償いを怠ったことが経済を脅かすと。これワシントン・ポスト、これ全文をちょっと訳したいと思うんですけど、時間があったらぜひ訳したいですね、これね。まさにそういうことなんですよ。歴史修正主義がはびこっちゃってると。これですね、リテラ。ということで今日の月曜日の放送はこれで終わりですね。時間が何分 ?70 分
80分だ。80分04秒。視聴されている方が59名様、全部で168名様、コメントが50件ということですね。横浜市の林市長、公約を保護にと、カジノ誘致、ようにひどいという。一旦は保護にし、中止って言ったら、おそらく猛烈なあれがあったんでしょう、安倍サイドからの。それで、すぐ保護にしたという、とんでもないね。ということで、今日の放送は終わりです。現在は日本時間でもう11時、夜の3時5分ですか。ちょっとあれですね、夜が遅くなりましたね。ということで、皆さんお疲れ様でした。ありがとうございます。夜遅くまでお付き合いしていただいて。K さん、お疲れ様。今日は雨がひどい日ですと。高速道路は150キロ規制でしたと。50キロ規制か。雨がいないんでね。普通80キロなんですけど、それ50キロ規制だったんですね。ということで、今日の放送お疲れ様でした。たくさんのコメントとたくさんのコンティニューコインとからたくさんのギフトですね、いただきました。ありがとうございました。ということで、明日火曜日、もう少し早く始めたいといつも言ってますけど、もしよろしければまた合流してくださいということで、お疲れ様でした。今日の放送これで終わりです。